10回クイズしようや。いいよ。じゃあピザって10回言って。ピザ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 。あれ10回言った？もう一度言ってみるか。ピザって10回言って。ピザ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 。あれ明らかに10回言ってないよな。もう一度言ってみるか。ピザって10回言って。ピザピザピザ。ピザって10回言って。ピザピザって10回言って。ピもはやそれは 0.5 じゃねえ。じゃあここは膝なのか肘なのかわからん。このゲームとタイムが今死んだ。おポチー。じゃあ僕も出していい？いいよ。シャンデリアって10回言って。シャングリア、ヨークシャテリア、カフェテリア、インテリア、サンタモニカ、アベマリア、ヌートリア、バクテリア、サグラダ・ファミリア、プラナリア。一単語もあってね。じゃあ特リンゴを食べたのは？それはお前だ。